一つ思ったことがあるだろうと思う。なんでプリズムにやるんだ。彼氏や彼女や大切な人との約束をすぼかしてくれた人もいるかもしれない。しかし今日クリスマスにアトムズやることはもう決まっていたことなのである。クリスマスは子供たちがサンタさんからプレゼントをもらう日である。プレゼントをもらった子供たちはきっとこう言うだろう。ありがとうプレゼントサンタさん、と言うだろう。これを早く言ってほしい。ありがとうプレゼントサンタさん、ありがとうプレゼントサンタさん、ありがとうプレゼントサンタさん、あとプレゼントサンタさん、あとプレゼントサンタさん。まあ、重いな。もうアトムズも3分に差し掛かり、ファイトのステージも後半プライドしている。後半まだまだ